高潮・波浪警報が発表されています。明日明け方にかけて見通しの利かない猛吹雪や吹きだまりによる交通障害、潮に警戒が必要です。今日の天気です。発達中の低気圧の影響で道東を中心に大荒れの天気となりそうです。日本海側から太平洋側、夕方まで吹くでしょう。予想最高気温、昨日に比べてから5度低く、東北から道東で真冬日となりそうです。よく太陽に寒くです。夕方まで雪で警戒が必要です。札幌は夕方まで時々吹雪、夜遅くにかけても雪が降りやすいでしょう。変わって週間天気、東北から東南です。3連休は今日降る日が多く、気温も平年より低いでしょう。来週月曜日からは晴れて春の陽気に巡ります。変わって東京です。明日は天気の回復に向かいます。こちらも来から晴れて暖かくなりそうです。では今日の夕方一押しのご案内です。来週開幕、ファイターズ戦を10倍楽しむ方法に大特集です。なんとかで美味しい奈良市っていう応援方法や開幕記念グッズ、さらにゲットグルメが味わえるし、各インタビュー、悔しかった去年直線サードの守備、そして揺るがぬ4番へのさらに番組の中では週末の天気の情報を詳しくお伝えします。この後は東京から全国ニュースです。頑張ることは大切だ。それ以上に大切なこと、頑張り方だ。勉強で大切なのは学ぶことを生み出すことです。指導正解。今話題のウィッグ、ギブットアウトはふわっとした仕上がり、片手で一押し、しっかりと乗るクイックタッチ、前髪の上げ下げが簡単なふわっとアップ、髪を根元から立ち上げるライズヘア、ギブットアウトは3つのアイでロン、キュッ、まるで美容室に行ったような仕上がりです。無料試着とパンフレットは0120-00の0930。お兄ちゃん、前回の CM すっごい評判良かったんだよ。これよかったんだな。好感度2位だって。まだ2位かよ。条件。結婚して12年、俺たちは何も変わらない。遅くなったわ。匂いの原因はミノルシシュ。対策は塗料のシートです。俺たちは変わってたのか。楽しめ。春休みはどうやさっぱです。急発達した低